私は喜多方くるみ、よろしくね。プレゼントが届いてるわよ。持つかしら。持つ持つかしら。これはダメだわ。持つかしら。持つ持つかしら。これはダメだわ。持つ持つかしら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 。これはダメだわ。いい配合ね。持つ持つかしら。持つ持つかしら。いい配合ね。いい配合ね。肩の名鉄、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 肩の名鉄。クエスト達成よ。
クエスト達成よ。知ってるかしら。気合い入れていくわよ。この子なら心配ないわ。ただいまより投票受付を開始します。さあ、12頭の下点が完了しました。体制完了。さあ飛び出した12頭。まずまずのスタートを切りました。さあ外が行くのか内が行くのか。寺田橋が先手を取ります。アイルトピックがその後ろ。ステラメイリ。それから3番リュウアンデルセン。1番マリーパワーが上がってまいりました。ちょっと離れて4番光パワーであります。その外からは8番シーザーセレナード。自然ドリーム。スマイルキャビン。まもなく第一コーナー。その外に12番ノーベルペガサス。その後ろでやりましょうか。ドキのかけら。ここにいた肩の名鉄、後ろから眺めるような格好です。第一コーナー右にカーブを取って第二コーナー、さあ先頭の方はどうなっているか。それからもう一頭アイルトピック、寺田橋がそのうちにいます。ちょっと離されましてマリーパワー、そしてその外にリュウアンデルセン、その後ろ5馬身くらいあって光パワー、外から一頭シーザーセレナード。さあ最終コーナーを回ってぐーんと広がった。先頭は6番ステラメイジ、ステラメイジが抜け出した。外から来るのか旗の名鉄。6番ステラメイジがまだ粘っている。旗の名鉄ものすごい足、このまま粘れるか。ステラメイジ、旗の名鉄が2番手、絶好の手応えで旗の名鉄、旗の名鉄先頭に立った。旗の名鉄目の覚めるような直線一気、決め足が冴え渡ります。当然の結果ね。1着5番、2着6番。おめでとう。勝てるかしら。ただいまより投票受付を開始します。あいにくの悪天候ですが、むしろボルテージは高まっております。さあ飛び出した12頭、まずまずのスタートかと思います。果たして何が行くのでやりましょうか。レンゲビクトリーが先手を取ります。内を通って1番ガノンフェデリコ、その後ろ3馬身くらいあってサバクタッチ、外から1頭ルイストリーム、9番黒い馬体アタックチャンプでやります。さあ第3コーナーに差し掛かります。内を通りまして2番カリオンシャトル、そしてその外に3番三日月ターン、ちょっと離れて8番ナッツスペシャルであります。エリオールコット、アガークルー、雪のウザン、ほとんど馬体が合っています。そして1番人気の肩の名鉄、なかなかいい感じ。さあ第4コーナーを回って府中の長い直線、旗の名鉄直線の伸び足はどうか。先頭菊沢とガノンフェデリコ、レンゲビクトリー先頭に立った。間からスルスルと旗の名鉄が差を詰めてくる。怖い馬が来た。12番旗の名鉄だ。絶好の手応えで旗の名鉄、このまま粘れるか。レンゲビクトリーピンクの帽子、旗の名鉄先頭だ。1着旗の名鉄、末足爆発、まるで疾風のごとき走りです。いいわね。1着12番、2着すごーい。勝てるかしら。ただいまより投票受付を開始します。
スピード能力を見せつけるか、スタートにも注目したいところです。さあ飛び出した12頭、まずまずのスタートかと思います。果たして何が行くのでありましょうか。スノーオンザピークがかわしていきました。1番アイスシャーベットが追いかけます。5番リミテッドラピッド、外から行こうというところ。そして4番手に6番山の剣山、その外に10番ディアーロード、12番クムダルニョラ、アレグロビート、そしてその後ろからシュベリーン、外を通って8番ゴールドベガス、セイテンアロマ、内を通ってマウンテン貴公子、そして1番人気の型の名鉄、うまくいっているんではないでしょうか。さあ一塊になりました。第4コーナーをカーブ、パタノメイテツ直線伸びてくるのかどうか。リミテッドラピッド先頭に立った、内から懸命にアイスシャーベット、先頭はパタノメイテツ、後続馬はもう子供扱いだ。先頭岡部とパタノメイテツ、パタノメイテツ目の覚めるような直線一気、決め足がさえ渡ります。何かよ。2番人気ね。ただいまより投票受付を開始します。
満開の時を待つ桜のつぼみたち、桜花賞への切符をつかむのは果たしてどの馬か。スタートを切りました。11頭6番ガイドブック、スタートのタイミングが合わなかった。さあ先行するのは何か。グッドラックスターがかわしていきました。それからもう1頭スリーコースタックスヘイブン、2番手を伺おうというところ。そしてその後ろから1番オンワードノーブル、それから4番ジンシリウス、その外に8番東海ビスタ、パルセイト、アグネスパレードがそのうちにいます。差が開いてオグリローマン、9番カタノメイテツ、内から1頭ガイドブック。流れるようにレースが展開されています。順位が入れ替わっておりまして、先頭は3コースであります。その後ろ3馬身くらいあってタックスヘイブン、そして3番手にグッドラックスターであります。さあ問題は直線、問題は直線473メートルであります。連勝なるか。タックスヘイブン、さあ先頭は3コースが3馬身リード、何か突っ込んでくる。9番パタノメイテツか、グッドラックスターが3番手、グッドラックスター懸命に追う。さあこのまま逃げ切ってしまうのか。タックスヘイブン懸命に追った、外をついてタックスヘイブンが来ている。タックスヘイブン先頭に立った、白い馬体が外から飛んできた。先頭小島とタックスヘイブン1着、1番ボンガードノーブル、1番人気のタックスヘイブンが2着。いまいちだったかしら。一着一番二着。レースを終えた馬が戻ってきたわ。ちょっと元気ないわね。いい感じだわ。そういえば。感じじゃない？いい感じだわ。知ってるかしら？嬉しそうね。何か用？なんとかここで勝ってほしいわね。ただいまより投票受付を開始します。
西の桜の舞台から東の樫の舞台へと移ってまいります。オークスのスタートです。スタートを切りました。ものすごい声援を受けて最初のスタンド前、先行争いであります。花を切ったのは12番メローフルーツ、内を通ってオンワードノーブル、それから9番ワイデマジック、この辺りちょっと離れている鶴丸がある。第1コーナーに向かいます。12頭外を通りまして鳥海キャロル、ゴールデンジャック、8番足毛の馬体、パルセイトでやります。そして外からは11番アグネスパレード、それから10番メモリージャスパー、オグリローマンがかわしていきました。それから離されましてノーザンプリンセス、そして一番人気の片野名鉄、なかなかいい感じ。さあ前の方はどうなっているのか。3番オンワードノーブルが先頭です。これと一緒にメローフルーツ、マイネマジック、差が開いて鶴丸がある。縦長になってまいります。それからもう一頭6番鳥海キャロル、そしてその後ろから7番ゴールデンジャック、それからパルセイト、外から1頭アグネスパレード、それから足毛の馬体、オグリローマン、メモリージャスパーがその後ろちょっと離れて2番ノーザンプリンセスであります。その外片野名鉄、流れるようにレースが進んでおります。3番オンワードノーブルがレースを引っ張るようになりました。その外に12番メローフルーツ、まもなく欅を通り過ぎていきます。9番ワイデマジック、ちょっと離されまして鶴丸がある。さあ東京競馬場のスタンドから大歓声が上がります。さあ先頭は、先頭はオンワードノーブルが粘っている。先頭田中とオンワードノーブル、オンワードノーブルが抜け出した。何か突っ込んでくる。4番片野名鉄が2番手にメローフルーツ。さあ先頭はオンワードノーブルが1馬身リード。片野名鉄が間から突っ込んでくる。アグネスパレード懸命に追う。アグネスパレードが3番手、このまま粘れるか。オンワードノーブルかわした、かわした。アグネスパレード1馬身リード。アグネスパレード1着。オークス勝ったのは11番アグネスパレードだ。次は見返してやりましょう。1着11番、2着7番、3着3番以上のように確定しました。レースを終えた馬が戻ってきたわ。いい感じだわ。何か用？